ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ああ、髪の毛が鬱陶しいわ。霊夢、いきなりどうしたんだ？この前、髪の毛を切ったばかりなのに、もうこんなに伸びてきたわ。髪の毛は、1日に 0.3 から 0.5 ミリ伸びるから、定期的にカットしないといけないよな。そんなに伸びているの？もしも全身の毛が1本に合わさったとすると、1分間に約3センチも伸びているんだぜ。もし髪の毛だったら、最低でも毎週切らないと。今日は霊夢のために、明日誰かに話したくなる健康の雑学10選を紹介していくぜ。待ってましたー。明日誰かに話したくなる健康の雑学一つ目は、いびきはよく寝れている証拠は嘘だ。私のお父さんは結構いびきがすごいのよね。いびきはよく眠っている証拠なんて、よくアニメや漫画で表現されるが、実はよく眠れていない証拠の一つなんだぜ。いびきかいて寝ている人を見ると、気持ちよさそうに寝ているなって思ってたのに。いびきは睡眠中に鼻や喉など、体の中の息を通す気道が狭くなり、ここに無理やり息を通すために気流が乱れ、鼻や喉が振動して出る音なんだ。いびきがあるということは、狭い気道に息を送る強い力が必要だから、睡眠中に余計な労力が働いていることになるんだ。それは確かに悪影響そうだわ。いびきをかきやすい人の特徴には、いびきのメカニズムが関係しているんだぜ。いびきは人が眠った時、まず、口の筋肉が全体的に緩むんだ。そして、舌の奥が喉の奥に落ち込むことによって、空気の通り道を狭くしてしまうんだ。寝ている時は、舌が下がるのね。そうすると、空気が気道を通りにくくなるため、いびきかくことになるんだぜ。なるほど、口の中の筋肉が関係していたのね。まあいびきは治すのが難しいと言われているから、いびきかく人には優しくしてほしいんだぜ。明日誰かに話したくなる健康の雑学二つ目は、油の取りすぎで中性脂肪が増えるは誤解だ。中性脂肪って油じゃない。そもそも中性脂肪について、誤解している人もいると思うから説明するぜ。中性脂肪とは、食事から摂取した栄養のうち、体内でエネルギーとして使われる脂肪のことだ。そうだったのね。中性脂肪は、直接食事から取り入れるだけでなく、体の中でも大切な働きをする、肝臓でも合成され、使われずに余った脂肪分は、皮下脂肪や内臓脂肪として蓄えられているんだ。このように蓄えられた中性脂肪は、体を動かすエネルギー源のブドウ糖が不足した場合に、ブドウ糖を補うためのエネルギーとして働くんだ。中性脂肪は人間の体にとって必要なものだぜ。中性脂肪って、何か体の悪いものと思われやすいけど、ちゃんと大切な働きをしていたのね。最近では、過度なダイエットによって、中性脂肪が足りていない人が増えているんだ。中性脂肪の値が基準値以下になると、体内のエネルギーの蓄えが少ない状態であるから、疲れやすい、休憩しても回復しないなど、様々な症状を引き起こすんだ。私、たまに原因不明の疲れがあるけど、もしかしたら、中性脂肪不足だったのかも。中性脂肪が不足状態に陥りやすいのは、スポーツアスリートのような、過度の運動だ。激しい運動を繰り返すことによって、蓄えられた中性脂肪が大量に消費されるから、中性脂肪の値が低くなりやすいんだ。運動で中性脂肪が落ちるのね。また、何らかの疾患が関係することもあるぜ。例えば、肝機能に問題がある場合、中性脂肪の合成貯蔵ができなくなるから、中性脂肪の値が低くなるんだ。これは知らない人も多いんじゃないかな？中性脂肪という名前だから、油の取りすぎが原因だと人も中にはいると思うが、中性脂肪を増やすのは、油ではなく、炭水化物だ。体に必要なエネルギーが不足しないように、意識的に炭水化物を食べることは大切だぜ。今日から、炭水化物を抜くダイエットやめる。明日誰かに話したくなる健康の雑学三つ目は、実はイカ水の人も胃の位置は変わらないだ。私、イカ水なのよね。そのセリフ、最近よくどこかで聞くことはないか？胃の全体が下がっているという人も中にはいるが、それは大きな間違いなんだぜ。イカ水って、その文字の通りだと思っていたわ。確かに霊夢の言う通り、イカ水は、胃が正常な位置より、常に下がっていることを指すんだ。お腹の壁の脂肪不足や腹部圧力が低下など、比較的に痩せ型の人に起こりやすい症状だ。多くは胃の動きが低下し、胃の働きが弱った状態になっているんだ。やっぱり、胃自体は下がっているのね。一般的に胃下垂は、病気ではなく、先天的な要因によるところが大きいんだ。また、暴飲暴食、ストレスなどが原因となり、胃の働きが弱り症状が現れやすくなるんだ。胃下垂になると食べたものが、胃の中に正常より長く溜まった状態になり、消化に負担がかかるんだぜ。なんか、胃下垂だからあまり食べれない、とかよく耳にするけど、本当だったのね。
そうだな、余計に胃が下がっている、と感じる人も多いと思うぜ。だが、実際は胃全体が下がっているわけではなく、胃の下にある、十二指腸につながる下の方が、若干、垂れ下がっているだけなんだ。ひどい人では、骨盤の中にまで下がる場合もあるが、ほとんどの人は、そこまで垂れていないぞ。勝手に感覚で話していたけど、胃下垂は移動しているわけではなかったのね。ああ、そうだ。では次の雑学だ。明日誰かに話したくなる健康の雑学四つ目は、二度寝をすると太るだ。ええー、二度寝は最高なのにそれは信じられないわ。ああ、二度寝は最高だよな。なぜ二度寝が気持ちが良いかというと、二度寝は浅い睡眠だからだ。人間は一度まとまった深い睡眠をとってしまうと、一度寝たところで深い睡眠に入ることはできないんだ。二度寝は浅い睡眠だったのね。二度寝の浅い睡眠では、視覚や聴覚は遮断され、体が宙に浮いたような快感をもたらすんだ。また、睡眠中の遮断が浅いため、二度寝は夢と現実をさまようことになる。この状態も快感をもたらす要因だぜ。そういうことだったのね。だが、二度寝にはデメリットもある。二度寝をすると肥満になりやすいんだぜ。なぜかというと、人間は朝目覚めた時に、コルチゾールというホルモンが分泌されるんだ。このホルモンは血糖値を上昇させる働きがあり、分泌中に二度寝すると血糖値が上がった状態になる。血糖値の上昇は体に良くないと聞くわ。上がった血糖値を下げようとして、新たに分泌されるホルモンが、インスリンだ。インスリンは、血中の糖分を脂肪に変え、脂肪を体に溜め込む作用があるため、二度寝を繰り返すと必要以上に、インスリンの分泌が続いてしまうんだ。そうすることで、肥満につながるんだぜ。まさか、二度寝が肥満につながっているなんてね。ちょっと想像しにくいよな。では次の雑学だ。明日誰かに話したくなる健康の雑学5つ目は、男性でも乳がんになるだ。ええ？女性の乳がんはよく聞くけども、確かに、乳がんは女性に多い疾患だが、男性の乳房に発生することもあり、乳がん全体の約 1% を占めるんだぜ。米国のデータでは、女性が生涯を通じて、8人に1人乳がんに罹患するのに対して、男性では生涯を通じて、1000人に1人が乳がんに罹患するんだ。やっぱり、女性の方が多いのね。だけど、男性が乳がんなんてイメージが湧かないわ。乳がんの原因の多くは、乳腺の肥大によるものだぜ。病気の治療や女性への憧れから、女性ホルモンを投与することによって、乳がんが発生する可能性が高まるんだ。なるほどね。乳がんが発生しやすい年齢は女性より遅く、52から63歳となり、比較的年を重ねてからだぜ。また、手術後の再発率は男性の方が高いんだ。女性の再発率は 35% であるのに対して、男性は再発率がかなり高くなっているため、術後は定期検診を行うなど、注意が必要だぜ。男性の場合は、身近にある病気じゃないから、気づくのが遅れそうね。知ってるだけでも違うと思うぜ。では次だ。明日誰かに話したくなる健康の雑学6つ目は、日本酒には美白効果が期待されるだ。ええ？美白なんて女性の永遠のテーマじゃない。ああそうだな。日本酒を飲むと美白になるというのは、メラミンの働きに大きく関係しているんだ。そもそも、美白という言葉の定義は、メラミン色素の生成を抑えることにより、シミやくすみを防ぐことだ。メラミンがシミを作っていたのね。日本酒にはメラミンを生成する酵素である、チロシナーゼを抑える働きがあると言われている。その結果、シミやくすみを防ぐことができ、美肌効果が期待できるんだぜ。シミやくすみのない肌なんて、理想だわ。美容効果の他にも、日本酒は様々な効果があって、日本酒に含まれる麹菌から、アミノ酸が作られて、肌の保湿作用をもたらすんだ。さらに、日本酒に含まれるフェルラ酸は、細胞を活性化させ、老化を防止する効果もあるんだ。これはエイジングケアにも効果的なんだぜ。日本酒夢のドリンクね。早速買ってくるわ。飲む量はほどほどにしろよな。では次だ。明日誰かに話したくなる健康の雑学7つ目は、女性が便秘になりやすいのは女性だからだ。はぁ、何その理不尽設定、何回やね。まず便秘の仕組みから理解するぞ。本来、便通は毎日あるのが健康な状態だな。3日以上なかったり、便が硬くて量が少ない、残便感があったりする状態を便秘と言うんだ。うん？私も良くなるわ。あとは腹痛やら食欲不振などの症状見られるぜ。また、肌荒れや肩こりなど、全身にも影響が出る。便秘で悩む女性は多いわ。女性が便秘になりやすい主な原因は、女性ホルモンの、黄体ホルモンが関係しているんだ。黄体ホルモンは体に水分や塩分を溜め込む指示を出し、大腸の腸壁の水分が吸収されて便が硬くなるんだ。何よそれ人生ハードモードじゃない。また、黄体ホルモンは妊娠した時に、
流産しないように子宮筋の収縮を抑制する働きがあり、それが腸にも影響して腸内の運動を低下させるんだ。特に黄体ホルモンが多く分泌されやすい。月経の前や妊娠初期には便秘になることが多いんだ。私たち女性の体は、一生付き合っていくのね。便秘に悩んでいる男性もいると思うが、人間は加齢とともに便秘に悩みがちになるんだ。この原因は年齢とともに腸の動きが鈍くなることだぜ。便秘に効くことはないのかしら？だったら胃腸反射を利用するといい。空腹時に突然食べ物が入ると、自然と便意を催すのだが、これを胃腸反射というぜ。特に朝の胃腸反射は起こしやすく、夜中に休止状態だった胃腸に突然食べ物が入ることで、便意を催す確率が非常に高いんだ。だから朝はトイレによく行くのね。お通じを良くするためにも、朝食は絶対に食べた方がいいぞ。もし時間がなくて朝食が食べれない場合、冷たい水をコップ一杯飲むだけで、胃腸反射が起こるから試してみてくれ。はい。明日誰かに話したくなる健康の雑学八つ目は、猫を飼うと健康になるだ。可愛いだけじゃなくて、健康にいいの？これは東京農業大学の研究結果で、きちんとした資料もある話なんだぜ。そもそも人間はホルモンによって気分が左右されるが、アドレナリンとか聞いたことないか？アドレナリンは知ってるわ。その仲間で、オキシトシンとセロトニンというのもあり、その3つ合わせて、幸せホルモンと呼ばれている。アドレナリンは勝負に勝った時に分泌され、セロトニンは太陽光に浴びた時などに安心したりする。オキシトシンは、人肌に触れると出てくる、幸福感情を感じるホルモンなんだぜ。人と抱き合うと幸せなのはオキシトシンの作用なのね。ああそうだ。そのオキシトシンはなんと、猫を撫でるだけでも発生するんだぜ。それはすごいわね。このオキシトシンにより免疫向上や、ストレスの軽減なども効果があるんだ。また猫を撫でた時に、猫も喜ぶとゴロゴロと鳴く。これは猫だけが喜んでいるのではなく、人間側もリラックスさせる効果があるとわかったんだ。すごい、猫ちゃん飼いたくなってきたわ。心の健康というが、ホルモンの量で決まるんだな。だから猫と仲良く暮らすのはとてもいいことなんだ。飼う時は猫の生涯に責任を持つんだぜ。では次だ。明日誰かに話したくなる健康の雑学9つ目は、薬は飲みすぎると、効果がなくなるだ。どこかで聞いたことあるけど、これって本当？これは事実だぜ。ちゃんとした理由もあるんだ。ちなみに霊夢は、薬がどうして効くか知ってるか？考えたこともないし、知らないわ。一般的な飲み薬は、食べ物と同様に、食道から胃から腸へ行き、吸収され、さらに肝臓へ運ばれていくんだ。その大部分はそのまま血液中に入り、血管を通って病気のある部分へ届けられるんだ。水で薬を飲んでるのは、このためだったのね。特に重要な働きをするのが肝臓だな。肝臓は薬を代謝する機能を持っていて、多くの薬は代謝によって、形が変わり作用を失う。1回、2回と肝臓を何回も通るたびに代謝を受け、最後は尿や便、汗と一緒に体外に排泄されるんだ。なるほどね。そして、同じ薬を飲み続けていると、次第に効き目が弱くなったり、効き目がなくなるのは、大きく2つ理由があるんだ。どんな理由かしら？1つ目は、薬剤に対する耐性が備わることだ。体が薬に慣れ、次第に効果が弱くなっていくんだ。顕著な例が睡眠薬や鎮痛剤だな。睡眠薬は、それを飲むことによって、大脳皮質に働きかけて眠りにつくものだが、使い続けていると、飲んでいるのが普通の状態になり、薬の効果を感じることがなくなり、眠れなくなるんだ。体が薬に慣れることがあるのね。二つ目は、細菌が薬剤に対して抵抗力を持つことだ。病気の原因となっている細菌が、薬の抗体を持つことで、その効果が効かなくなるんだ。通常は病気の原因となる細菌を殺すために、薬を服用するが、効き目がなくなれば、より強い作用の薬が必要になるんだ。人間も細菌も薬に慣れてしまうのね。そうだな、必要回数以上の薬の服用、処方されていない薬の服用は病気を和らげるどころか、悪化させてしまうことにつながるから注意が必要だ。しっかり、お医者さんの言うことは守るわ。明日誰かに話したくなる健康の雑学最後は、腹痛の波は、医学的根拠があるだ。お腹が痛くなったり、和らいだり、誰しもこの経験はあるわよね。あれ不思議よねー。電車の中で大ピンチ、と思ったら和らいで、安心したらまた大ピンチ。そうして感動の結末を迎えるのよね。その結末ちょっと気になるな。実はこの痛みの周期性には、腸の螺旋運動と、交感神経が関係しているんだ。お腹だけの問題じゃないのね。ああ。腸は螺旋運動をすることで排泄を促すが、交感神経と副交感神経の働きが交互することで、痛みが襲ってきたり和らいだりするんだ。
ふむ。つまり、交感神経が緊張すると激しくなり、副交感神経が緊張すると弱くなる習性を持つんだ。これが、大ピンチと平穏な時間の理由だぜ。これが腹痛の波の原因だったのね。もし、腹痛の波で痛みが長くなる場合は、副交感神経を刺激すると、痛みが落ち着くぞ。例えば、高音域で揺らぎのある音楽を聴くと、副交感神経が働きやすいと言われているんだ。ああ、今回もいいことを聞いたわ。腹痛が起こるとトイレにこもることが多いから、トイレに自然の川が流れ、小鳥がさえずる音楽でも、設置しておくわ。明日誰かに話したくなる健康の雑学は全部紹介したぜ。自分の体について、いろんなことを知ったわ。明日から早速試してみる。健康に関する雑学は、自分の体に役にも立つから、これからも、こまめに動画で勉強してくれ。それじゃ、今回の動画はこれでおしまいだぜ。また、見に来てね。この動画が気に入ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。